連携だったね。you
よいよか。そうだな。何？それじゃあまたね。おかえり、キリト君。ん？どうしたの、キリト君。心なしか顔色が悪いみたいだけど。SAO の中なのに？モンスターに何かバッドステータスをもらったりした？ねえ、ひょっとして疲れが溜まってるんじゃない？体は動かしてないと言っても脳は働き詰めなわけだし、休息が必要なのは同じだよ。知らず知らずのうちに体調が悪くなっていってもおかしくないと思うな。それに現実世界の体が何かの病気になったのかもしれないし、うん、決めた。キリト君はしばらく攻略禁止。部屋でゆっくりお休みしなさい。休みなさい。よろしい。
ましたよ。もしものことがあったらどうしようかと思いました。起きちゃダメです。喉乾きましたか？今水出しますから。いえ、アスナさんに聞きました。キリトさん、なんだか疲れてるみたいだって。心配していました。ピナもここでずっと管理をしてたんですよ。いえ、そんな迷惑だなんて。キリトさんはみんなの希望ですし、それに私のヒーローですから。だからこんな病気なんかでくじけちゃダメです。早く良くなってくださいね。キリト？キリト、病気になったって本当？私がキリトを元気にしてあげるね。えい！なんで？男の子はこうすると元気が出るんでしょ？だって私の胸でキリトが元気になるならいいかなって。その動きができるならもう大丈夫だね。うん、そっか、もうキリトすっかり元気になったんだ。あたしの胸のおかげだね。じゃあまた遊びに来るね。バイバーイ。ママ、パパが起きました。
ゆいちゃん。おはよう、キリト君。ちょっと待っててね。今、お粥作ってるから。SAO の中だから栄養は関係ないかもしれないけど、やっぱりお腹は空くでしょ？パパ、大丈夫ですか？あまり顔色が良くありません。ところずっと休まず攻略を進めてましたから。そういうこと。やっぱりキリト君は頑張りすぎなのよ。キリト君の性格は私が一番よく知ってるから。ほら、起きちゃダメ。おかゆ、私が食べさせてあげるから。あんして。はい、おいしい。大丈夫だよ、ゆいちゃん。パパは SAO の中で一番強いんだから。こんなのすぐに治っちゃうわよ。はい、そうですね。そう、すぐ治る。そうよね、キリト君。私はキリト君の奥さんなんだから。私もパパの娘ですから。それじゃあゆいちゃん、パパを休ませてあげましょう。無視したらダメですよ。だってお兄ちゃんが倒れたって聞いたから。だって思い出しちゃったんだもん、現実でのこと。お兄ちゃんが寝てる病院のベッドのこと。一度話すためにここまで追いかけてきて、やっと一緒になれたのに。もしお兄ちゃんがまた目が覚めなくなっちゃったらって、そう思ったらいても立ってもいられなくなって。
ね。私なんかちょっと泣き虫になっちゃってたみたい。ダメだよね。病気なのはお兄ちゃんの方なのに、私が慰められちゃった。本当？お兄ちゃんは今も昔もやっぱり私のお兄ちゃんだよ。じゃあもう行くね。今日はゆっくり休んでね、お兄ちゃん。へえ、キリトの周りには女の子がたくさんいるね。なんだか元気そうじゃない。もしかして仮病なんじゃないの。早く直してよね。まったく、キリトがそんなんじゃ調子狂ったら。いい？今日ばっかりは可愛い女の子に頼られたからって無理しちゃダメよ。外出も禁止、装備いじるのも禁止。ベッドの上でおとなしくしてなさい。それじゃあね。